平等に人を助ける。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。人間の負の感情が呪いの源になる。病気を失ってた。自分の良心に従って人を助ける。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父。生きている。悪人が嫌いだ。サラチルデーの一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。俺は強くなる。そのためなら何だって。応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与える。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。俺は強くなる。後悔、知熟、人間の負の感情が呪いの源になる。因果ここまで
恵みなんて名前を付けた父親、どこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。気を失ってた。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。人間は天地道ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の良心に従って人を助ける。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源に。知らず恵みなんて名前を付けた父、今もどこかでのうのうと生きている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられる。全部払えたか。全部払えたか。王法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。
人間の負の感情が呪いの源になる。悪人が一丁前に息をしやがる。自分の良心に従って人を助ける。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。初めてさ現実のみが平等に与えられている。疲れた。辛酸、後悔、知識、人間の負の感情が呪いの源になる。強くなるためなら何だって。一丁前に息をしやがる。別も知らず恵みなんて名前を付けたここまで。We can still win. Battle spell in cooldown. Request backup. Battle spell.辛酸、後悔、知識、人間の負の感情が呪いの源。ここまでだな。Request backup. Okay. Been destroyed. Our turret is under attack.
平等な現実のみが平等に与えられている。 Initiate retreat. Retreat. Our inhibitor charges launch attack. 後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源。平等。 Request initiate retreat. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Request back. Initiate retreat. Request backup. 自分の両親は人を助ける。 全部払えたか。悪人が嫌いだ。さらちみてえな。 Spree. 払えたか。恵みなんてない。ここまでだな。 Initiate retreat. Request backup. Keep an eye on the map. 何秒気を失った。